とか接触が悪いか、早期で電池をつけてもらって全体の電気の回路図を完成させてもらいます。あ、そうです。正解です。なのでこっちが長い端子がクリアになる。長い。こっちが長い。こっちがプラスで、はい、離します、これが抵抗です。てってでーん、スイッチオン、ジングルベルです。見ててください。じゃーん、スイッチオン。 200M って書いてあるとこがあるんですけど、でこれで電流をかかります。したらこれ流れてる電流ってことやね、はい。1000ミリアンペア。あ、そうそう、1000ミリアンペア。あ、2年生ですね。教科書は2年生。アンペアっていうのを習ったと思うんですけど。みんな優秀なので覚えてると。プラスとマイナスに注意して測ってもらえれば大丈夫です。2つのグループに分けてほしくて。プラスを上にして、接触が悪いかプラスかマイナスを間違えてるんですけど、安定しない。で、クリーンしたいと言うと測ってもらえれば、プラスとマイナスは意識してテスターで両サイド測ってもらえれば大丈夫です。で、その時にあの、本当にやばい。あ、でも 63.5 とかじゃない、間取ったら。